事業用鉄道車両をご存知でしょうか。線路の維持管理や乗務員訓練などに用いられる、営業では使用されない鉄道車両の総称を指します。例えば、車両の開発試験に用いられる試作車、線路や架線などの設備の計測、点検に用いられる検測車。他にも、事故や災害の際に復旧資材を積んで現地に派遣する救援車や、鉄道事業者が内部で使用する物品を輸送するために用いられる配給車、荷物車などに分けられます。そんな中、もともとは通勤電車として使用していた車両を配給電車に改造された後、最終的には再び通勤電車として再改造された珍しい電車が存在します。それが国鉄145系電車です。1979年から多数の車両が改造され、国鉄が分割民営化された後も長きにわたり配給電車として活躍しました。しかし、一から新造した形式ではなく、101系電車を元にした改造形式だったのです。また、一部の郵便車、荷物電車は旅客電車に改造され、現在も一部路線にて活躍しているのです。今回は、通勤電車から配給電車に改造され、最終的には旅客電車に再改造された国鉄145系電車をご紹介いたします。1980年頃、現在の JR にあたる日本国有鉄道では、配給車や救援車を含む事業用車両にクモル23型、クモル24型などを用いていました。しかし、いずれも戦前に製造された旧型電車から改造された車両で、老朽化が進んでいたことに加え、その頃から山手線、京浜東北線の ATC 化が検討されていたことから、旧型電車では対応が困難だったため、新型の事業用車両の製作が必要となりました。そこで、101系電車を改造した上で誕生したのが、国鉄クモル145型、クル144型電車です。車体は、車体構造を強化する目的で、それまでの旧型国電からの改造車と同じ17メートルとし、大枠を厚くした設計に新規製作されており、前面は103系を元にした非貫通構造としています。台車や冷房装置、関連設備など重量物や大型の部品も運搬できるよう、車体の大部分が屋根が取り払われた荷台となっており、運転室後部には小型部品の運搬や職員輸送などに用いられる有蓋室となっています。改造元、いわゆる種車である101系からは、台車、主電動機、電動発電機などが流用されています。なお、単編成で運用されることから、2両の電動車をひとまとまりとして取り扱う101系の MM ユニット方式から、1両ごとに制御する 1M 方式に変更しています。主制御機は、発電ブレーキのない CS49 型が新設計され、指定工機も、新たに、MR145 型が搭載された低高制御を用いています。また、一部に架線のない工場や車両基地内での入れ替えが容易にできるよう、パンタグラフがクモル145型のほか、モーターのないクル144型にも設置されています。ただし、クル144型のパンタグラフから得た電力は、一般のジョンパ連結機を通して、モーターが搭載されているクモル145型側に供給されるため、連結機が熱に耐えられないことから、長時間の使用は禁止されています。本線走行時は、常にモーターが搭載されているクモル145型のパンタグラフのみを使用し、クル144型のパンタグラフは使用しません。また、首都圏に投入された車両は、山手線や京浜東北線にも入線できるよう、ATS のほか ATC も設置されています。1980年から1982年の間に16編成が改造され、1番から10番の各編成は東京の品川電車区に、11番から16番の各編成は大阪の高槻電車区に配置されますが、1987年の国鉄分割民営化では JR 東日本に10編成、JR 西日本に6編成が継承されています。JR 東日本においては、首都圏の道路事情の改善やダイヤの過密化などによって、車両基地と車両工場との間の部品輸送がトラックへ移行したことにより、2008年6月に全廃となっています。JR 西日本では3編成を廃車し、残りの3編成を車両性能向上を目的に主電動機が
1時間定格出力 120kW の MT-54 が大パワーアップした旋盤台化改造が実施されます。長きにわたり配給車ではなく牽引車代用として校内での入れ替えに使用された後、2021年11月18日に吹田総合車両所で廃車解体され、クモルクルの全形式が消滅することになったのです。対して部品を運ぶために製造された配給車だけではなく、主に車両基地内の入れ替えや試験客車の牽引、故障車の救援に用いられる牽引車も製造されます。そんな、クモル145型と同時期に製造された牽引車が、クモヤ145型です。当時、首都圏には、山手線、京浜東北線の ATC 対応のクモヤ143型が新造配置されていましたが、地方には、戦前に製造された旧型国電や私鉄買収車両などを種車とした、旧型の牽引車や救援車が使用されていました。これらの置き換えとして製造されたのが、クモヤ145型です。車体は両運転台の全面貫通構造であり、側面には1800ミリの両開き戸が片側1箇所ずつ配置されています。クモル145型と同様に101系を種車としており、1M 制御方式を採用。回路構成や足回りにおいても基本的にはクモル145型と同じですが、無動力車1両の牽引が可能であり、旧型電車と一部車種を除く新性能電車と協調運転が可能です。ブレーキシステムは電磁供給弁で空気量を操作可能な電磁直通ブレーキを採用し、並結する電車の発電、抑速ブレーキが制御可能です。また、クモル145型はバンライ区分がされています。1980年から1981年にかけて給料が改造され、前側に機械室と資材置き場が置かれているゼロ番台。救援車として使用できるように、車体中央部に救援機材積載用のスペースを設け、天井にはクレーンが設置された100番台。直流電角間では制御電動車として、交流電角間では制御車として使用可能な200番台。他にも、狭小断面トンネルがある身延線を考慮して、作用高さの低いパンタグラフを搭載した600番台や、主電動機をパワーアップさせた JR 西日本の1000番台があります。また、1983年、飯田線に119系、165系による旧型電車を一掃し、新性能化が実施されたことから、郵便車、荷物電車においても、その対象となったため、101系から改造し、クモユニ147型が製造されます。しかしながら、誕生から約3年後、国鉄の郵便、荷物輸送の全面撤退に伴い、全車両が保留車となってしまいます。改造とはいえ、製造からたった3年で廃車するわけにもいかず、国鉄の財政難もあり、旅客車両として再改造されることになったのです。そこで、1986年から1988年の間に、国鉄143系牽引車、国鉄145系事業車を改造し誕生したのが、123系電車です。1986年11月1日ダイヤ改正で鉄道手荷物輸送、郵便輸送が廃止されたことに伴い、余剰になった荷物電車、事業用車両を改造し、利用者の少ない電化ローカル線向けに改造して導入したのが本形式です。形式においては、クモハ123型のみが存在しますが、多数の番台によって区分されています。ゼロ番台は、クモに143型牽引車から改造されており、トップナンバーは、中央本線の塩嶺トンネル完成に伴い、支線化した辰の塩尻間の輸送力適正化を目的に、1986年に国鉄長野工場にて改造申請されました。走行に関する機器は、種車のクモに143型のものを流用。ワンマン運転を考慮し、側面両端部に幅1メートルの片開きドアを設置。なお、ワンマン運転の設備は1999年に設置され、改造当初は冷房装置が搭載されていませんでしたが、1995年に分散式冷房装置が設置されています。他にも、ガベ線に導入されたタイプや、阪和線羽衣支線向けに導入されたタイプが存在し、同じ番台でも中身や顔つきが全く異なっています。ゼロ番台の他に、飯田線で郵便荷物車として使用していたクモユニ147型を種車とし、身延線の区間輸送用として、
国鉄末期の1987年1月に40番台が投入。また、国鉄が分割民営化された後の1988年3月には、JR 東海に継承された145系事業車を改造し、3扉構造の旅客車両として改造された600番台があります。JR 東日本においては、戦術の0番台1両のみが継承され、2つの塩尻間で運行されていました。しかし、2013年3月16日ダイヤ改正で E127 系に置き換えられ、最終運行日となった同年3月15日には、最終列車の発車に合わせ、小野駅でセレモニーが実施され、JR 東日本内でミニエコーとして呼ばれた電車は、消滅することになったのです。JR 東海においては、40番台5両が継承され、1988年3月には、600番台2両が投入されており、身延専用として、静岡車両区に7両が在籍していましたが、313系に置き換えられたことにより、3月18日をもって全車両が延滞し、廃車となっています。ただし、JR 西日本においては、宇部線に投入された123系を、1991年に宇部線、小野田線に転用され、現在でも活躍しています。このように、国鉄145系は、元は通勤電車だったにもかかわらず、荷物車、救援車として活躍した後、最終的には通勤電車として戻った特殊な経緯を持つ車両だったのです。